の世界に出てきてきっちりとしたことをみんなに伝える、これが一番の大きな私にとっての今の課題になっているわけでございます。がんというもの、本当に予防できる時代になりました。本当にがんの数少なくなるんです。ピロリ菌の話ちょっと付け加えますと、ピロリ菌のいない人にはがんは出てきません。もともと生まれてからずっと1回も感染してない人は内視鏡で見るとすぐ分かるんです。特徴的な所見がいろいろありまして、この人は胃がんが出ないというような人も内視鏡で見ると分かる時代なんでございます。でそのような時代になっているのに、いまだに全員にバリウム検診やってる、国も推奨している、こういう状況がですね、今どんどん続いているものですから、がんの数ますます増えてるわけです。それで問題なのは、もう今申し上げましたように、がんの数の治療費も大変なうなぎ登りの状態でございます。後で申し上げますけど、消費税の問題もあります。消費税、もともとなぜ消費税を上げなきゃいけないか、今度の、来年の4月に消費税を上げるという話が出ております。消費税 8% から 10% に上げるという話が出ております。しかしよく考えてみてください。消費税増税、消費税というのは医療、年金、介護、この3つに対してのこの予算に充てるために消費税を今立ち上げて消費税増税するわけです。しかし皆さん考えてみてください。その時に文言があるんです。3党合意、消費税増税の時に3党合意があるんです。まず自助、共助、公助、この3つをやって、それでなおかつ今言った予算をやることによって値段を下げることができれば、まずそれをやりなさい。やっても足らなかったら消費税を上げなさいというのが3党合意の内容なんです。ところが私が今言ってるような最新科学を用いれば、がんの数はさっき申し上げましたように、大腸がんはゼロになって、胃がんは80% 減って、肺がんはなんていうんですか、個人的に下げるのは難しいですけど、社会として下げることは可能です。ゼロに近づけること可能でございます。もうやり方は見えているわけです。だからもしそれ全部やったら、それだけでがんの数っていうのは半分に減るわけです。他のがんも、さっき言った放射線の障害とか、そこにいろいろ田淵正美がん予防12か条とかいろいろ書いておりますけど、あれの通りやるとがんの数っていうのは本当に減ります。なる方3分の1とか4分の1とかに持っていくことができます。そしたら皆さん考えてみてください。これはちゃんとやればそれだけの医療費減るわけです。医療費が減ればどうなります？皆さんの可処分所得が増えるわけです。まさにこれは僕は田淵のミルクと名付けてますけど、科学を用いれば、最新科学を用いれば今の医療費を大きく減らすことができる。皆さんの可処分所得が増えて、この経済も潤ってくるということなんです。病気の数が減って苦しむ人が減って、なおかつ皆さん申し上げたように今の医療費も減る、健康になると同時に皆さん、つまり健康寿命も伸びる、それとともに皆さんの医療費、懐も温かくなるということが起こるのでございます。皆さん、ですから私が言っている内容、最新科学を今政策にして、これを国家戦略にすれば、皆さん、日本は明るい希望の光に満ちたことになるわけです。経済も上昇してくるわけです。今私が言っていること、がんを断つと書いてますけども、がんを減らす、この内容は実は経済政策でもあるわけです。皆さん、これは経済政策でもあってしっかりとやっていきたいと思っていることでございます。私、田淵正美、これだけをずっと申し上げてきたんですが、これだけでは確かに引きが悪かったんで今まで最近はですね、ちょっと付け加えていろいろ言うようにしました。まず今の外交問題です。外交問題をちょっと語らせてもらいますと、今中国が海洋国家宣言をして太平洋、東シナ海、南シナ海に軍事力展開しています。で、日本と東シナ海で圧力が生じております。これいかに解決するか、私なりに考えを申し上げます。今中国と戦うこと決してよくありません。日本の平和を守るのは難しいです。右を向けばアメリカ合衆国、左を向けば中国で、上を向けばロシア、いずれも核兵器を持った軍事大国でございます。この中で中くらいの国日本が生きていくのは巧妙な外交が必要でございます。
今まで巧妙な外交でこの日本の平和を守ってまいりました。これはこれからも続ける必要がございます。で、今出てきた中国に対してはきっちりと日本がその中国に対して俺たち叩けば叩き返すという姿勢を見せなければなりません。そのためには日米安保絶対に堅持しなければならない。それはまず間違いのない政策で私の信念でございます。しかしこの間この日米安保を強くしなければならない、その状況下の中でアメリカから頼まれたことはございます。海の向こうでちょっとアメリカ軍疲れたから後方支援してくれよ、そういうふうに頼まれました。ですから私はそれで申し上げにくいですけども、やはりそれは自衛隊安保法制作らざるを得なかった、よく理解できます。しかし皆さん、私はこの安保法制でその海外にその安保法制に基づいて海外に日本の自衛隊を派遣することはできるだけ自粛しなければならないと思っています。なぜならばその今日本の平和を維持するためにイスラムと戦うことは決して日本の平和を守るためには得策ではないので、まずその自粛法案はできるのは構わないんですけど、自粛しなければいけないと思っております。それからですね、中国とどうやってじゃあ解決するのか、その今申し上げた日米安保強化なものにした上で皆さんやらなければいけないことがございます。それは何かと申し上げますと、もう本当に徹底的な粘り強い話し合いでございます。敵の粘り強い話し合いを続けること、これが一番大事なことでございます。粘り強い話し合いというのは、皆さん一番大事なことはお酒でも飲んで劇でも一緒に見てお互いに人間として語り合って、お互いの人格を認め合った上で腹を割って話し合う時、お互いに何が欲しいのか、何が譲れるのか、一生懸命粘り強く話し合えば必ず中国と日本、その接点生まれてくると思います。平和に解決しなければならない。日中和平、中日和平は必ずごめんなさい、日中友好必ず守らなければならないことでございます。ですから私は申し上げたいのは、ともかく粘り強く会談していくこと、交渉していくこと、もともと普段から交流を積み重ねてお互い人と人として友人になり、その中でそして粘り強く話し合う中でこの中国と日本の圧力必ずや解決するものと思っています。武力で解決することは日本にとって大変な負担になると思いますし、中国にとっても大変な負担になる。平和外交を推し進めること、これが今の日本にとって一番大事だと思います。それから消費税の問題でございます。消費税の問題、皆さん自助公助共助、それが行われて初めて先ほども申し上げましたように自助公助共助がまずは消費税をやる前にやるべきことでございます。この自助という部分が皆さん私が訴えるまさにこのがん予防の政策でございます。このがん予防の政策、今こそ実行してがんの数減らして、それで医療費の削減を図り、で皆さんの懐具合を明るくして、なおかつ皆さんそれでかかる費用、医療費が減って、そして病気が少なくなれば皆さん健康寿命も伸びて、そして健康寿命が伸びれば介護の費用も下がります。そうやって費用を削減する中で今先にそれをやる、これが三党合意に一致した道筋だと思います。皆さん今こそそういう手順で明日の日本しっかりといいものにしていきたいと思います。今日はかやきご住職の勢いに押されまして、なかなかおしゃべりがうまくいきませんでしたけれども、私の言いたいことは今申し上げたようなことで、最新科学を政策にすれば、日本の健康を国家戦略にすれば医療費を大きく下げること、今の最新科学では可能でございます。それを実施して医療費を下げ、介護費を下げ、そのもとにそれでもなお
予算が足らないという時に初めて消費税を上げる、これが一番大事なことだと考えております。あと皆さん、今の地震のことについてちょっと一言申し述べます。日本列島は地震大国でございます。だからいつ地震が起こるかわからない。ただそのいつ起こるかわからないが、300年とか400年とか長い周期なものですから、起こった時、何も経験ない人、初めて皆さん地震とか津波とかいろんなものを経験するわけでございます。で、この伏見の地でも1596年に大震災がございまして、その大震災の時に伏見城が潰れて、もう死ぬ間際だった秀吉は方法の手で逃げ出してきたわけでございます。皆さん、その時伏見城が潰れて400人の方が、400人強の方がお亡くなりになりました。この伏見もいつまた地震に襲われるか分かりません。震災対策やっておいた方がいいと思います。私はまずはその建物についてのチェックを行い、そして問題があるところ、それは耐震補強を行うこと、これはまさに今のこの伏見にとって大事なことと考えております。この選挙区にとってまずそれをやっておくことは大事だと思います。また今の熊本の混乱を見ても分かるように、地震直後のいろんなライフラインがなくなった時の対応、きっちりとしておいた方がいいと思います。水を溜めておくとか、いろんな薬をちゃんと1ヶ月分持っておくとか、そのような対応はきっちりとするようにする、そういうこと、細かいことでございますが、やった方がいいと思います。屋根瓦の家には耐震補強とか、手抜きの家がないかどうかのチェックをするとか、そういう細かいことをまずはやって、この地震に強い、この伏見の町を作る、それも一つの公約として考えております。今日はどうも話が脱線しちゃってうまくいきませんでしたけれども、私が言いたいこと、まずは、4点ございます。1点は最新科学でがんの数を減らして、それで皆さんの経済的な負担も減らして、それで明日の日本、明るい日本を築きましょう。これがまず第1点でございます。で、第2点は、日本は平和を維持するため巧妙な外交を続けていかなければなりません。なかなか難しいこといっぱいありますけれども、本当に平和を愛して戦争をせずに、この日本の平和を保っていくこと、しっかりとやっていかなければいけない。それが第2点で、第3点は消費税増税はしばらく待つべきだと。2年前は雲が晴れ渡って、アベノミクスで雲が晴れ渡って、それで地面にも日光が差すようになりましたが、その後中国景気の減速に、あるいは中国の大きなその信用不安につれて、今の日本経済の状況、曇り時々雨という状況でございますから、今消費税上げれば、高麗先生がおっしゃったように税率は上げたけれども税収は上がらなかったというような橋本内閣の二の舞を踏むように私は思います。ですから消費税増税、これは延期すべきだと思います。そして最後に災害対策、これはしっかりとやっていく、この4点を私の公約と今いたしまして頑張っております。少し最初の公約の内容とは変わってまいりましたが、頑張るつもりでございます。これから私の自民党との関係について一言申し上げます。自民党に関しては私田淵正臣頑張ってまいりました。3年間の間、がん撲滅専門アドバイザーとして二階派で頑張ってまいりました。そしてもう一つ、支部をもらったんでございます。健康増進支部長、東京都の自民党健康増進支部長で頑張ってまいりました。今回はいろんな事情があってこの地に参りました。しかし私なかなかうまくいきませんでしたけれども、私自身としては納得はしております。いろんな問題がございまして思い通りには展開しませんでしたけれども、しかし私としては、加木ご住職がおっしゃったように、このがんの問題皆さんに訴えることができて、もうこれで十分でございます。ただしこれから先、私はまだまだ頑張るつもりでございます。今回どれくらい票が出るか楽しみにしております。1票でも多くもらって皆さんの
ご期待に添えるべく、今後もこの政治活動を続けていく所存でございます。仮に負けるにしても、どれくらいで負けるかが一番の勝負のところでございます。自民党から応援されない、公明党からも応援されない、この状況で何票入るか楽しみでございます。自民党の組織票、公明党の組織票、それを考慮したとき、私の意見がどれだけ皆さんの心に響くか、ある意味で自民党票も公明党票もはっきりしないこの段階で、私がどれだけ票を集められるか、本当に楽しみでございます。少なかったらがっくりくるでしょうし、多かったら嬉しいと思います。皆さん、私、田淵正文、こんな人間でございますが、一生懸命頑張って、この日本、明日の日本をしっかりといいものに変えていって、次の世代につないでいきたいと考えております。本当にがんは今、科学が進んで、その原因も分かり、治す道筋も分かりました。この道筋にたどって、ちゃんとしてがんの数を減らしていくとき、明日の日本はがんのない世界になると思います。今のこの状況、本当に私が30年前、がんはどうしてできるのか分かりませんでしたけども、本当に一生懸命いろんな研究を行って、がんはこういうふうにできるのだ、こういう人がハイリスクグループで、こういう人たちをこういうふうにすれば、がんはなくなるのだということは分かりました。それを皆さんのお手元に届ける、これがまさしく私の後の半生に課せられた使命だと思って、今一生懸命頑張っているところでございます。皆さんどうぞご支援いただき、よろしくお願い申し上げます。ありがとうございます。もう時間も1時間ちょうど経とうとしております。で、本人、地震の話をしました。で、スタッフがずっと4日から今日19日、12日国日の今日19日、8日になりました。で、街頭へ出て、駅頭へ出て、商店街へ出て、いろんな人から、一般市民の方の方が、マスコミを通じて自分も勉強されて、いろんな考えを持たれてます。そんな中で質問が飛ぶんです。その質問を飛んだ時に、田淵正文の知識の中でお答えをしてきたという経過の中で、今、地震の話、熊本大変な時です。で、昨日も駅頭で、ある支持者から、あんた医者やな、熊本の状態どう思ってんの？あんた医者やったら、こんなところ選挙せんと、熊本飛んでいたので、いうことを2、3の方から言われて、で、遊説を置いて、昨日9時頃帰ってきました。村さん、どうしよう、どうしたらいいんや。で、あんたの気持ちどうやねん。で、その時初めて、選挙戦の間は、自分が医者である、ね、自分の大事な、拡大内視鏡を手から離して、一候補者になって、政治家やと思ったんだ。で、有権者から言われて、あ、わし医者やったんやな。どうしたらいいやって言うから、なんだ、熊本の人を助けたいんやったら、もうすぐ、熊本行き、どうする？いや、あんた、村さん言うて、で、あんた熊本行ったんやったら、もう選挙者8日、ね、8日間早なすけ、本人なしでも23日までスタッフで、街頭で、本人がどういう状態で熊本行って、で、あと8日間の選挙、スタッフで支えてるかということを訴えてまいるから、どっちでも選択肢、でも、今日まで支えてくれたスタッフと一緒に選挙をしたいという思いを言いましたんで、もう今日も元気に朝から眠ってきました。そんな中で山口っていうのが一緒に選挙カーに乗って、そういう市民の人の質問とかそういうことの掛け合いをしてきましたので、以後少しお時間をいただいて山口に控えをして本人とのやり取りをしていただいております。どうぞもう少しお時間いただきます。皆さんの方からもし質問があれば、今その質問に田口候補からお答えしますが、何か政策的なこと、医療関係のことでも質問ってありますでしょうか？ありますか？街頭で演説をしてますと、聞いてください、これはどうなんですかというのを握手をしに行った時に声がかかるんです。で、今日はですね、この新聞でエコノミー症候群で亡くなった方がいらっしゃるというのが一面に載っていましたので、このエコノミー症候群について、質問がありました。これは事前に何とか予防はできないんでしょうか？
お医者さんとしてしっかり街頭で答えていただいてたんですが、皆様の前でも。そうですね、エコノミー症候群というのは同じ姿勢をずっと取り続けた時になりやすい。もう当然ストレスとか、一番エコノミー症候群というのは血栓症なんで、血栓が飛んで、頭に飛んだり心臓に飛んだり、もともとその年を取ってて血管が細くなっている時できやすくなるわけでございます。だからそれをどうやって防ぐかというと、手元にある薬の中だとアスピリンとかという薬がございますけど、このアスピリン、鎮痛剤ですね、頭痛薬とかそういうものを少量飲むと血液が固まりにくくなりますので、こういう問題があった時にはそれを少し飲むと、手元になかった時はちょっと困りますけれども、大体どの家でも鎮痛剤ぐらいは少しあるんじゃないでしょうか。だからそういう時には、ちょっと鎮痛剤を少し飲むというのは一つの手でございます。ただやはりもともと水をたくさん飲むとか、そういうちゃんとしたところに住むとか、そういうことは大事なのでございますけど、ともかく給与の策として手元にもし鎮痛剤があれば鎮痛剤を少量飲むと、これで血液は固まりにくくなりますので、そういうことが一つのですね、対策だと思います。はい、今答えていただいている、これに関連したご質問がありましたら。はい。飛行機に長時間、8時間、10時間、同じ姿勢で乗ってると、起こる症候群と一緒です。そうです、一緒です。ですから飛行機に乗るときも、手元に、もともともうこれだけ皆さんお年になってくると血液サラサラの方を飲んでる方は、おそらく2、3割いらっしゃると思います。この中にも、そういう薬、手放さずに忘れずにちゃんと飲む。で、エコノミー症候群になりやすそうだったら、普段の 1.5 倍ぐらい飲んでおく。これが一つのコツですよね。よくあるのはバイアスピリンとかっていう薬をね、処方されている方が多いと思いますけど、その手の薬をしっかり忘れずに飲むということがいいと思います。アスピリンというのは結構、売ってますから、それ買って薬局にあれば薬局に買って飲む。それも一つの手だと思いますね。実際に被災地の方に、もし政府の中に田淵の考えがうまく入っていて、このような薬が送られていたら、この方たちは亡くならなくて済んだのかなということを考えると、本当に早く田淵正文を国政に送らなければいけないというふうに皆さんに思っていただけるのではないかと思います。ありがとうございます。あと、それから私の感想をちょっと述べさせていただきますと、ここ数日の、握手の率が随分上がってきまして、認知されまして、どうも田淵正文の演説の内容はいいと、面白いと感じる方がだいぶ増えたようでございます。私も田淵のミクスを、田淵のミクスという名称を貼りまして、それをレッテルを貼ってから、それで皆さんに訴えかけると、経済政策と、これ経済政策でございますから、今回も経済政策だという話を仕掛けると、金首相がおっしゃったように、最初の頃は医者の話だけしか知りませんでしたから、当然誰も出てこなくて、あれって思ってたんですけど、今日なんかもう、今申し上げた4つの話をしますと、もう皆さん出てきて、特に中国の話しますと、受けがいいですよね。どんどん出てきて、それで私、握手をもうびっくりするほど、今、握手されるようになりました。自分自身出てくるときに、医療とがんは表にならないぞと言われたのがよく分かるような気持ちになって今一生懸命おしゃべりをしているところでございますが、なんか思ってるよりは票が出るんじゃないかなと。本当に握手してくれる率も今日の朝の藤森池での私とそうですね、4割ぐらいの人が握手してくれるのでもうびっくりしました。それまではもう全然10% も5% ぐらいしか握手はしてもらえませんでしたが、今日はなぜかどういうわけか分かりませんけど、4割方の方が握手お願いしますって言うと握手してもらえたので、なんでこんなに良くなったかなというぐらい今握手してもらってます。なんか急に良くなってきたなというふうに思ってます。4割というと、大変な数字なんで本当にびっくりしてます。付き合いで握手してくれてる人もいると思いますが、本当に支持しますという声も多くなりました。で、私の政策はやはり間違ってないと確信しております。今回は
泉候補に勝てるとはとても思いませんし、組織だったところ、維新にも勝てるとは思いませんが、どれくらい迫れるか、もうやれるだけやってみて、それで私の言いたいことをどんどん言って、もう最後まであがいてあがいてあがききって頑張りたいと思います。皆さん、どうも今日はありがとうございました。十分にお気をつけてお迎えいただきます。はい、ありがとうございます。いやいやいや。ありがとうございました。よろしくお願いします。頑張ります。